本日ご紹介する動画は硬化1回でできるニュアンスマーブルをやっていきたいと思います。たっぷりめに取っていただいて上から重ねる感じ。皆さんこんにちは、リュージェルマーケティング部開発チームのまみです。本日ご紹介する動画は硬化1回でできるニュアンスマーブルをやっていきたいと思います。最後まで見ていただけますと嬉しいです。それでは早速やっていきます。今回使用するカラーをご紹介します。161番金木星、471番ブラウンアンバー、491番グレードエスケープで、ラメに、611番シャインコッパーを使っていきたいと思います。では早速やっていきます。分かりやすいように私は、ペーパーにジェルを少量ずつ出していきます。で、硬化が1回ですので手早くやっていきたいと思います。で、今回使用する筆がリュージェルの筆で、フラットのシャープ6です。こちらは筆が大きめのやつになります。ではいきます。まず、161番金木星ですね。こちら金木星を筆に角に取っていただいて、反対側にブラウンアンバーを取ります。結構たっぷりめに取っていきます。でもう隅に乗せてシャーっていう感じですね。これを2回ぐらいやっていきます。もうこの時点で結構ニュアンスのマーブルにはなってると思うんですが、もう一度重なるように違う角から乗せていきます。で、その上にまた、グレードエスケープですね。こちらをたっぷりめに取っていただいて上から重ねる感じで乗っけていきます。結構根元側に結構溜まってしまっているので、こちらですね、これを、きれいに、筆をきれいにした状態で上から優しく、下の削ぎ取るんではなくて上を優しく触ってあげる感じでマーブルにさーっと引いていきます。こんな感じです。でちょっと茶色を足したいところには気持ち足してあげる感じです。こんな感じで混ざったらこちらにラメですね、611番シャインコッパーを少し取っていただいて、空いてるところとかにシャーッと、これも優しく上を撫でるように乗せていきます。こんな感じでラメが入ると少し豪華な印象になるので、はい、こんな感じで完成です。ではこれを硬化していきたいと思います。で、最後にこちらですね、リュージェルのノンワイプトップをかけて終了です。こちらは筆も1本でできるのと1回の硬化でできちゃうアートなので、サロンワークでもとても時短になるかなと思います。硬化が終わりました。ノンワイプトップを塗っていきます。固めていきます。はい、完成しました。一度でできてしまうニュアンスマーブルですね。結構色を変えてあげると、こちらはちょっと秋っぽく
茶色とかを入れて作ったんですけど、ピンク系とかで作っても可愛い感じになるので、ぜひよかったら試してみてほしいと思います。はい。では最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。